三宮なんですけれども、今なんかめちゃくちゃ駅の近所工事してますね。ということで今から、ここ神戸三宮から大分に向けてフェリーサンフラワーに乗って帰ろうと思います。でサンフラワーの神戸のターミナルっていうのは、六甲アイランドにありまして、ここ三宮からはちょっと離れてるんですよね。で、六甲アイランドのサンフラワーのターミナルに行かれる方、おそらく徒歩で乗船される方はほとんどの方が、連絡バスを使われると思います。連絡バスは阪神御影、阪急御影、 JR 住吉、そして、六甲ライナーのアイランド北口を経由して、サンフラワーのターミナルに行くっていうルートなんですけれども、ちょっと今回はね違うルートで行ってみたいと思います。通常でしたら、まあ、JR それから阪急阪神、こういった鉄道を使われると思うんですけども、今回はねバスを使います。バスを使った方が少しだけ安く行けるんですよね。で、こっち側に三宮付近よく見えますけれども、めちゃくちゃ工事してるのもよくわかりますねこれ。でバス停はねこのこっち側にあるんですよ。ここがね今バスターミナルになってるんですけれども、この一角にバス停があるんですよね。あ、来た来た来た、これやサブローバス、13分遅れぐらいで来たんちゃうんかな。これ日本交通サブローバス、これですね。あ、いいですかね。はい、どうぞ。これ55分のバスかもしれないですね。ってことは時刻通りに来たってことか。ここがアイランド北口なんですよね。まもなく六甲アイランド神戸ベイシラトンホテルに到着します。うわすごい、ランボルギーニ。ありがとうございました。よいしょ。さあ着きました。シェラトンなんですけど、行き先はシェラトンじゃないんですよね。シェラトン神戸ベイホテル&タワーズ、行きたいのはアイランド北口駅。どっちから行ったらいいんかな。多分ね方向向こう側なんですよ。だからこの遊歩道を通っていけばいいと思うんですけど、ここから上がれんのかな。行けそうやな。アイランドセンター駅までまず行ってから、六甲ライナー沿いに歩いたらいいのかもしれないと。
お、すごい道はあってそうです。方角的にはこっちの方かな。さっき乗ったバスがね、40分のバスがなかなか来なくて遅れてるんだと思ったら、55分のバスやったみたいですね。55分のバスはシェラトン行きっていうことでシェラトン止まりだったんで、さっきのバスシェラトン止まりだったんでね。で、所要時間がやっぱり18分ぐらい、確か18分ぐらいってバス停に書いてあったと思うんですけども、きっかり18分ぐらいで着きましたね。で、まさか高速通ると思わんかったんですけど、それなりにやっぱり需要があるんでしょうね。これ一人400円で、六甲アイランドまで1本で、まあ、18分ぐらいで着くっていうのはなかなか魅力的な感じはするけどな。これはこの辺で降りた方がええんかな。降りれんのかな。ちょっと多分最短経路じゃないと思う。なんかすごいやっぱり綺麗な建物とかがいっぱいありますね。これは六甲アイランド、住環境としてはなかなかいいんじゃないのかな。さあ、そしたらそこがね、アイランド北口駅で、で、フェリー乗り場のバス、そこですね。所要時間はだいたい5分ぐらいかな。5分ちょいぐらいかな。大した距離歩いてない。さあ、ちょうどええぐらいの時間やな。バスは、はい、バスは25分。これか、25分。ドンピシャのタイミングや。ドンピシャのタイミング。で、よし、よいしょ。で、今回三宮からフェリーターミナルまで移動してきたルートなんですけども、これ肝はね、この連絡バス、これがアイランド北口からフェリーターミナルまでは無料っていうことなんですよね。で、今回、バス400円、それから無料バスだったんで、ここまで400円で三宮から来たんですけども、この次にね、安い方法は JR 三宮駅から JR 住吉駅まで行って、そこから230円で連絡バスに乗るっていう方法だと思うんですよ。それだと190円プラス230円なんで420円か。だから20円だけ、バス1本で来るよりも高くなるということですね。多分だから今回のルートが一番最安のルートだと思います。歩く距離もね、それほどなかったんでね、これなかなか良かったですよ。はい、ということで、乗船手続き終わりまして、今回乗るのがサンフラワーゴールドですね。で、こちらには阪急フェリーの摂津が止まってます。で、今回チケットこんな感じになってます。乗船チケットと部屋の鍵、これをもらいました。今回は、スタンダードですね。2人用の部屋を1人で使わせていただくっていう、そんな感じになります。スタンダードも久しぶりやな。よし、じゃあゆっくりめに乗船です。階段で上がります。いらっしゃいませ。じゃあ、こっちか。はい、はい、はい、ありがとうございます。はい、です。いらっしゃいませ。じゃあ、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 はい、じゃあ早速ね、ルームツアー行くんですけども、このタイプの部屋はね、僕初めてですね。
洗面台がついてます。で鏡ももちろんついてます。でこれが部屋の照明と個別空調で、これが船内放送のボリューム調整ですね。靴べらなんかもありますよ。ここがクローゼットのスペースで、ハンガーもちゃんとあります。で、スリッパもあって、タオルもあり、歯ブラシもあり、なんといっても部屋着があるっていうのはこれがいいですよね。でベッドは2段ベッドですね。これもともとねスタンダードで2人利用っていうのが想定されてる部屋なんで、こういう形で2段ベッドになってます。で2段ベッドなんですけど、ちゃんとねこうカーテンが引けるようになってますね。で荷物置きがちょっとあって、照明があると。で照明はまあこういう感じ。あ、小さいのと大きいのがつくなってますね。で枕、シーツ、これちょっとね掛け布団、ベッドメイク若干しないといけないってことですね。でティッシュもありますし、ここにコンセントがあって、これはこう調光できるライトですね。で、小さめのテレビがあって、いろいろ案内があると。でここにねちょっと小さいテーブルとソファーがありますね。これね何気に嬉しいとこですね。あ、こっちはでも椅子がないんか。この椅子使えんのかな。あ、この椅子使えるわ。固定はされてないんで、この椅子が使えるようになってますね。なるほど、これはなかなか面白い。やっぱりね個室はいいですわ。お、動き出した。さあということで、テイクアウトしてきました。サラダ付きで、自販機で缶ビール、これ330円なんでね、良心的ですね。じゃあいただきましょう。いや、美味しかったけど全然足りひんな。これちょっとね買ってきたんで後でいただこうと思います。で明日の朝飯をねしっかり食べようと思いますよ。おはようございます。時間が5時14分です。天気は良さそうですね。でもうすでに向こうに佐多岬なんで、もう別府湾に入るところですね。あと1時間ぐらいで入港っていうことなんですけど、5時半からレストランがオープンするんで、朝飯食いに行きます。よし、じゃあレストラン開いたんでご飯行きます。
いや、朝飯700円で腹いっぱいになりました。でもあと25分ぐらいかな、25分ぐらいで、到着するんで、もう部屋を出て、でデッキでちょっと過ごそうかなと思います。また部屋まで戻ってくるのがね大変なんでね。よし、じゃあ帰りますか。よいしょ。さあ、港が見えてきました。ちょうどあの間を入っていく感じですね。だいぶガスがかかってて別府方面は全く見えないです。さあ、そしたら降りる準備しましょうか。よく考えたら今回船内探検せんかったな。あれが今年就航する大分空港を結ぶホーバークラフトのターミナルですね。